動く歩道とね、ペデストリアンデッキを使うこと、5分ちょっと、まあ10分ぐらいですかね、あちらに釜山駅が見えてきました。今回ね、フェリーでですね、釜山に来たんですけれども、まあ、2棟室、まあ、大体8人ぐらいの部屋ですかね、まあ、私行ったところは、ね、男性専用もちろんそうなんですけどもね、女性は女性でまた女性専用に分かれてるみたいですね。寝心地はと言いますとね、結構揺れはあるんですけれども、まあ、眠りについてしまえばね、そんなに起きることはないですね。ただまあちょっと隣の人のいびきとかがね、気になる方は寝れないかなと思うんですけども、まあ、耳栓持っていくなりね、あとはアイマスク、非常口の明かりがあるのでね、あると便利だなと思います。駅の中に入りました。中はね、お店が結構やりますね。あとはあちらが発車案内板ですね。こっちがね、また出口になってますね。で、乗り場もね、どうやらこの先にあるみたいですね。あとはね、あちらにですね、オリーブヤングがありますね。まあ、女性の方はね、あちらでね、韓国コスメとかね、見ていくのもありなのかなと思います。釜山駅のね、西側に来ました。港はね、東側ですね。地下鉄はね、西側ですね。釜山駅のね、コンコースを通り抜けてですね、こちらの、横断歩道とかあるところですね、ガラス張りの、矢印が下に向いているところ見えますね。こちらが地下鉄の入り口になりますね。今からね、地下鉄乗ってですね、チャガルチ市場に向かいたいと思います。釜山駅からはね、地下通路でつながってるみたいですね。こちら歩いてね、5分ぐらいですかね、歩きますと地下鉄のね、釜山駅が見えてきました。乗車方法はね、切符でも乗れますし、T マネーというね、日本でいうスイカみたいなやつですかね、そちらにチャージして、タッチしてでも乗れます。また駅のね、コンコース内にはね、コンビニもありますのでね、何か喉が渇いたとかお腹空いたら、こちらでね、買って飲食するのもありかなと思います。釜山の地下鉄はですね、基本的にフルスクリーンのドアになってますね。で、電車のね、進行方向はね、右側通行ですね。で、アナウンスもね、日本語がね、入ってる駅もありますので、おそらくね、観光名所だったりメインの駅は日本語のアナウンスが入ると思います。釜山駅からね、2駅、南浦駅、こちらでね、降りても行けますし、その次のチャガルチ駅、こちらからでも、チャガルチ市場には行けます。南浦駅からですね、2番出口、こちらの1、2、3番こちらの出口から出ると近いですね。あちらのね、釜山側のね、別の出口になりますね。ちょっと若干離れちゃいますね。2番出口出ましたね。こちらですね。そしてね、出てすぐのところにね、案内板がありまして、およそ300メートル行ったところにチャガルチ市場がありますというふうに案内板が書かれてます。じゃあこちらに向かっていきたいと思います。駅の前はね、まあ、幹線道路になってますね。まあ、おそらくこの真下にね、地下鉄が走ってるっていうことでしょうね。歩いてるとですね、まあ、ちょっと画像越しなのであれなんですけど、匂いはね、やっぱり海が近いのでね、潮の匂いというか磯の匂いがしますね。今日はね、火曜日なのでね、市場がどうやらお休みなんですよね。場外のお店はね、ちょろちょろ開いてるのでね、場外でちょっとね、ご飯食べたいと思います。この通りにだいたいお店がね、ありますね。こちらが市場ですね。朝ごはん食べたお店はこちらですね。こちらがメニューですね。
金額はウォンですね。日本円ですと大体0を1個とかが目安になりますね。で今回私はね、刺身定食をいただきます。こちらが刺身定食ですね。刺身以外にもね、こちらの付け合わせ、またね、チゲ鍋もついてますね。ご飯はですね、こちらの中ですね。でいただきたいと思います。チャガルツ市場とは反対側のね、6番出口にね、来ました。6番出口にはね、ロッテモールが目の前にあります。またね、海側に行くとね、四道大橋、プサン大橋がありますね。今あちらのね、車、タクシーなんですけども、あれが渡って信号が橋に見えるんですが、あれが四道大橋ですね。ちょっとね、橋の近くまで行ってみたいと思います。街並みはなんかね、市場があって、場外のね、食べるところがあって、橋があって、なんか築地みたいな雰囲気ですね。からね、歩いて、まあ、2、3分程度でね、四道大橋に着きました。こちらが橋ですね。橋のね、周りにはね、広場がありまして、ベンチもありますのでね、こちらで、まあ、のんびりするのもありかなと思います。港町ですのでね、船がね、たくさん泊まってますね。ね、橋をね、渡ってみたいと思います。3車線3車線のね、合計6車線でね、結構ね、車のね、往来は激しいですね。でまた橋はね、両側とも、人が歩けるところスペースありますのでね、車とね、接触することもないですね。真ん中あたりまで来ました。結構こちらまで来ると眺めがやっぱりいいですね。私がカメラ撮っているのがですね、チャガルツ市場のあった方ですね。今日はね、火曜日で、市場お休みでしたのでね、市場の中は賑わってなかったですね。場外はね、お店がね、ちょろちょろやってましたので、まあ、市場が休みでもね、飲食はできますのでご安心ください。駅降りてですね、港の反対側に見えるこのタワーがですね、プサンダイヤモンドタワーですね。まあ、こちらに登るとですね、プサンのね、街並みをね、一望できるみたいですね。ちょっと私ね、時間の関係上ね、行けないんですけれどね、行ってみる価値はあると思います。プサン駅に戻ってきました。これからね、KTX 乗ってですね、ソウル駅を目指したいと思います。チケットはね、このオリーブヤングの隣にありますね、自動券売機。まあ、こちらちょっとね、買うのが不安な場合はね、こちらにね、隣にですね、切符売り場ありますので、こちらで並んで、お買い求めいただけます。あちらに書いてあるね、KTX がね、一番早い速達列車ですね。まあ、いわゆる新幹線的な存在ですね、日本で言いますと。でチケットも、無事購入しました。 KTX 12時発のね、プサン発ソウル行き、およそ2時間50分でね、結んでますね。こちらの黄色い看板が出口と書かれてますね。そしてこちらが、乗り場ですね。こちらが案内板ですね。日本と違うところはね、自動改札がないところですね。
まあ、地下鉄はね自動改札あるんですけれども、こういった長距離列車はね、自動改札ありません。ただ車内でね、乗車券のチェックがありますので、不正乗車はできないですね。